文部科学省高等教育局の企画課をしております西山です。よろしくお願いします。4月の21日付で、学時日程等の取り扱い、あと遠隔授業の活用に関する Q&A について、更新をしておりますので、本日はその関係について、ご説明、ご紹介をしたいと思います。毎回になりますけども、本当に大学の先生方におかれましては、大変な中で遠隔授業の推進にいろんなこう課題がありながらも取り組んでいただいていることに感謝を申し上げたいと思います。で、4月1日付のその Q&A の更新になりますので、本日の説明はその更新内容のところを中心に説明をしたいというふうに思います。遠隔授業の関係、これ制度、高等教育局の大学振興課の方で持っておりまして、で、本日の説明、その大学の関係が中心になってはいますが、当然ながら高等専門学校についても、高等専門学校設置基準等に基づきまして、同様の考え方となりますので、その点、ご留意いただきたいというふうに思います。資料ですが、遠隔授業の関係5ページ、問いの5からになりますので、問いの5の方からですね、見ていただければと思います。一般的なその遠隔授業の活用に関することと、あと後ほど申し上げますが、コロナ対策として、遠隔授業に関して、特例的にこう取り扱うことと分けて記載をしておりまして、問いの5からですね、問いの、14までが、その一般的な話なんですが、最初の方は、前回と同様、その4月1日と同様ですので割愛をして、問いの8、6ページのところをご覧いただければと思います。問いの8のところで、前回の4月1日の時にも、その例えば15回の授業のうち、ほとんどを遠隔授業で今回実施をして、面接は1回しかしてないと、そういう場合どのようにこう考えたらいいのかっていうご質問が現場の方からあって、回答を作っていたんですが、一般的には、その一般的な遠隔授業の、その整理としては、その授業全体の実施方法として、主としてその面接授業を実施するものであって、面接授業によりその得られるですね、教育効果を有することが、ちゃんとその各大学の判断において認められるかどうかというのが大事なことになってくるんですけれども、他方で、問いの17の方で、後ほどその説明をするんですが、今回のその新型コロナウイルスの関係の対策として、特例的な措置の下で、その面接授業以外の授業として行う場合にはですね、これ当然遠隔含むわけですけども、当該授業により取得した単位を、その遠隔授業の単位上限の60単位に、参入する必要はないと。やはり現場の方、先生方からも、やっぱり今回、この新型コロナウイルスの関係、長期化することも想定される中で、この単位の関係が縛りになって、なかなかこう授業ができないという状況は、やはり良くないというふうに我々も考えておりまして、そういう意味で60単位の上限に今回参入する必要はないということを明記をしております。で、次、問いの、11、8ページの方をご覧いただきたいと思います。これ何度も繰り返しになってしまって大変恐縮なんですが、その学生の通信環境への配慮、これやっぱり非常に重要だと思っております。で、4月の6日付の、文科省からの連絡の中で、学生の通信環境の配慮について記載をしておりますので、この点、改めてになりますが、十分ご配慮をお願いをしたいというふうに思っております。その中でも、そのこのサイバーシンポジウムの中でも大きな話題になっておりますけれども、データダイエットですね、これについてはぜひ各大学とも取り組みをお願いをしたいと。
というふうに思っています。ぜひよろしくお願いします。で、次に、10ページの、問いの15、の方をご覧いただきたいと思います。問いの15の方から、新型コロナウイルス感染症対策としてのその遠隔授業の実施についてです。ですので、まさにここが今、問題というか、課題になっている話を中心に書いております。で、まず問いの15と16については、その臨時休業中、休業要請があった場合の対応についてです。まず問いの15は一般的にその臨時休業中に遠隔授業を実施することは可能かということで、これはもちろん大学施設等をその利用をした形で行われる面接授業を休業として、通学を要さずに自宅等で受ける遠隔授業については実施することは当然可能だということです。で、問いの16の方は新型インフルエンザ等対策特別措置法で、緊急事態宣言が出されている中で、法律のその45条2項に基づいてその施設の使用制限、休業要請のような形でこう一般的には言われますが、施設の使用制限があった場合の対応なんですが、これについても45条の2項の規定は基本的にはその多数のものがその施設を利用する、それについての使用制限をかけるという内容ですので、大学等の通学を要さずに自宅等で受ける遠隔授業というのは当然考えられるというふうに思っておりますが、このその使用の制限については基本的には都道府県知事が出すという話になりますので、そこら辺のこうやり取りというか相談調整コミュニケーションというのはぜひ都道府県 の、 衛生管理部局と相談をするということをお願いしたいというふうに思います。で、次に11ページの問いの17です。で、今回 の、 Q&A をお示しした中でこの問いの17が一番重要な点だというふうに思います。先ほどもちょっと申し上げた通り、遠隔授業については一般的なその遠隔授業の制度の下では大学については60単位という上限があるんですが、今回 の、 その新型ウイルス、コロナウイルス感染症対策として、遠隔授業を等を実施する場合、その特例的な措置として60単位 の、 その参入の中にですね、含める必要はないということを書いております。その際にもやはり大事なのはその、面接授業に相当するような教育効果というのをぜひ各大学の現場の先生方はお考えをぜひお願いをしてですね、その上でこういった取り組みをどんどん推進していきたいというふうに思っております。それが問いの17です。ですので12ページの方の一番最初のですねアスタリスクのところに4月1日付のその Q&A の事務連絡では60単位の方にこう参入する必要があるというような旨を書いてあったんですが、今回の Q&A そこは訂正をして60単位の上限に参入する必要はないということを明記をしておりますのでご留意いただければと思います。で、あと、13ページの方の、問いの20と、21の方をご覧いただきたいと思うんですが、まず問いの20の方です。今回その自宅で の、 その通信環境が整っていなくて遠隔授業が受講できなかった学生というのも中にはいらっしゃるかと思います。そういった方に対しても例えばその録画等で授業を受けさせる場合も当然可能ということでございます。で、問いの21の方は成績評価の関係です。今後、成績評価についてもいろいろこう課題が出てくるかと思っておりますが、成績評価の方法をその本来、通常時にやっていた方法と変更することはいいのかということですが、これについても可能です。学生に対してあらかじめ示していたその成績評価の方法を、変更する、例えばその評定を付す方法から、合否のみの評価方法を、これについても可能でございますので、ぜひ検討をしていただければというふうに思っております。
今回、私からその説明するのは、この Q&A が中心になったわけでございますが、こういったその、サイバーシンポジウム等で、その課題ですとか、現場の先生方の知見の共有、極めて大事だと思っております。例えば今後については、成績評価の方法ですとか、あと例えば工学系とか理学系含めて、その実験とか実習をどうやってこう代替をしていくか、さらには障害を持った方への対応とか、そういったことがいろいろこう課題としてどんどん出てくるかと思います。こういった場での共有ですとか、あと分野ごとでの団体、もしくは協会等のこうプラットフォームの機能を生かした共有というのも、ぜひ先生方ご検討いただきたいというふうに思います。以上でございます。よろしくお願いいたします。